今回はこちら、以前紹介しましたスズランテープですね。60周年記念のカラーです。パステルイエローですね。名前はレンコンという可愛い名前がついています。このスズランテープと、かぎ針は8号針、そして100均などで売っていると思うんですが、これですね。こんなコードストッパーを私はね使ってバッグを編んでいきます。スズランテープはこのようにね、とっても幅広のテープ型になっているので、編むときに、よいしょ、はい、このコードストッパーにテープを通してこんな感じでですね、このように引き出してちょっとこう編みやすくするためにコードストッパーを使います。よく皆さんが使うのは50円とか5円玉とかね、ビーズとかここに通している方がいると思うんですが、結構ねギュッと潰してくれるので、こんな感じでね引き出しながら編んでいきます。はい、それでは輪を作って、この輪の中に細編み6目を入れて、6目スタートで円をどんどん大きくしていきます。で、コツとしてはですね、ペン持ちでもナイフ持ちでもどちらでもいいと思うんですが、ナイフ持ちの方が負担がかかりにくいかなと思います。そしてペン持ちでもいいんですけど、なるべくこの手首をスナップを効かせるんではなくて、腕全体をこう肩から動かして編むようにすると、手が痛みにくいかなと思います。で、8号針を使いますが、気持ちちょっとね、細編み作るときふわっと針のサイズキツキツではなく、これだとちょっときついので、気持ち少し伸ばす感じで細編みを編んであげると、次の段も編みやすいし、目が綺麗に見えると思います。円の編み方の法則について動画を出しているので、そちらで確認しながらどんどん大きくしていって、そこを編んでいきます。6目スタートで次のシーンで何段まで編んだかご紹介したいと思います。6目スタートでどんどんね大きくしていってください。はい、細編み6目からスタートして、12段まで円を大きくしてきました。これで大きさが、直径が約20センチになっています。そしたらこれでそこは完成にしようかなと思うので、この後どんどん立ち上がって側面の部分を編んでいきます。鎖1で立ち上がったら象限なしで細編みを編んでいこうと思います。はい、それでは、象限なしで2段細編みを編もうと思っていたんですが、1段にしました。では次の段から模様編みをしていきます。鎖1で立ち上がったら、この細編みの頭ではなくて足元ですね、細編み丸ごと編みくるむようにして針を入れて糸を引き伸ばして長い細編みを編みます。で、次の細編みは普通に編んで、次はまたここに針を入れて長い細編みで、この目をね綺麗に編み進めていくのがちょっと大変なんですが、丁寧にねゆっくりとこんな感じで
こんな感じでこう綺麗に引き伸ばして編み進めていきます。で引き伸ばす時ですね、上にギュッとしてしまうとこの部分のね穴が広がってしまうので、針を入れたら糸をかけて自分の方へこのようにね引っ張り出してきます。でこのままスッと上に上げてかけて引き抜く感じですね。でちょっと整えてあげて、普通の細編みを編む時も同じです。こうギュッとしながら編んでしまうと、ここかなり隙間が空いてしまうので、上に引っ張らずに針を入れて糸をかけたら手前にスッと少しですね引き伸ばす感じで、でこっちの針にかかっている側の糸まで一緒に引っ張ってしまうと、この次の細編みの頭が広がってしまうので、ここは広げないようにこの1本目ですねしっかり指で押さえて、こっち側の糸を手前に引く感じで上に上げてかけて引き抜く。こんな感じでぐるっとね繰り返し編んでいきます。そして次の段は、長い細編みには普通の細編み、普通の細編みには長い細編み、交互にね編み進めていきます。はい、一周ぐるっと繰り返してきました。そしたら最初に作った長い細編みの頭に針を入れて糸を引き抜いてキュッと引き締めたら次の段に行きます。鎖1で立ち上がって、次は長い細編みなのでこの細編みの頭に普通の細編みを編みます。で次はこの普通の細編みをさっきと同じように長く引き伸ばして細編み丸ごと編みくるむように長い細編みを編みます。でひたすらこれを交互にですね繰り返していってどんどん高さを出していきます。こんな感じですね。ずーっと繰り返し編んでいって高さを出していきます。はい、繰り返し編んできました。側面の1段目から数えると23段まで編みました。23段まで編むと高さが約 15.5 センチ、15センチくらいですねになっています。で、私ちょっとね次どうしようか悩みながら編んでいたので糸を切ってしまったんですが、何段かねこの後普通の細編みを一周ぐるっと編んでいこうと思います。鎖1で立ち上がって根元から普通の細編みで糸をつなぐ時ですね、細編みの途中まで編んだ状態で新しい糸を持ってきてこのように当てたら最後新しい糸で引き抜いて細編みを完成させます。でこの糸端は2本とも一緒に編みくるんで進んでいく感じですね。このようにして細編みを
2段くらいですかね、編んでいこうと思います。次のシーンで何段編んだかお伝えします。そしてその後持ち手の土台をね編んでいこうと思います。はい、普通の細編み増減なしで2段編んできました。そしたら、この後持ち手の土台を編んでいくのでマーカーを4つ用意してつけます。まず、引き抜き編みをしたところから数えて 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 11個目にマーカーで、このマーカーから次のマーカーまでの間の細編みですね。これが2、4、ロの葉のと2、14個ですね。14個細編みがあってマーカーを次の目につけます。で、このマーカーから次のマーカーまで22目あります。マーカーが1つ目だとしたら次のマーカーは22個目についています。そしてこのマーカーとこのマーカーの間はこっちと同じで14目細編みがあります。そして最後のこのマーカーから最後の目までは11目あります。では鎖1で立ち上がって根元から細編みを入れていきます。細編み10個編みました。マーカーを外して11個目の細編みを編んだら持ち手の土台となる鎖を編んでいきます。はい、鎖編みを23目編んできました。この持ち手の長さはお好みの長さでいいんですが、今回は23目編みました。では次のマーカーのところに針を入れてマーカーは外します。細編みを編んで次のマーカーまで細編みで進んでいきます。細編みを編んできて次のマーカーを外してマーカーのついていた目に細編みを入れたら先ほどの持ち手の土台となる鎖と同じ23目を編みます。はい、鎖編み23目を編んだら最後のマーカーのところに針を入れてマーカーを外して細編みを編みます。最後まで細編みを編んでいきます。最後まで細編みが編めたら一番最初に編んだ細編みの頭に針を入れて糸を引き抜いてギュッと引き抜いた目を引き締めます。で次鎖1、今度は持ち手の土台の鎖編みに細編みを入れていきます。根元から
細編みを入れて進んでいきます。そして鎖編みの手前の方まで編んできました。まず、細編み残り2つあります。1つ残すところまで普通に細編みを入れたら、最後の細編みから糸を持ってきて、次の鎖、上半目と裏山取ります。針を入れて糸を持ってきたら、こことここ、最後の細編みと最初の鎖で細編みの2目一度をします。そしたらあとは鎖に上半目と裏山2本取るように針を入れて細編みを入れていきます。はい、鎖に細編みを入れてきました。最後ですね、鎖1つあります。ここからも針を入れて糸を持ってきて、そしてそのすぐ根元の細編みに針を入れて糸を持ってきます。ここでも細編みの2目一度をします。そしてバッグ本体の細編みには細編みを1目ずつ入れて進んでいきます。で、反対のこの鎖ですね、持ち手の土台のところでも同じように根元の細編みと次の鎖位置で細編み2目一度をしながら編み進めていきます。はい、反対の持ち手にも細編みを入れながら一周ぐるっと回ってきました。最初の細編みの頭に針を入れて糸を引き抜いてぎゅーっと引き締めます。では持ち手の2段目に行きます。根元から細編みを入れていって、先ほどですね、前段で2目一度した細編みがここにあります。その手前の目から糸を持ってきて、次のこの2目一度した細編みに針を入れて糸を持ってきます。そしてここでも2目一度をして持ち手の細編みに細編みを入れていきます。はい、持ち手の上の細編みを編んできて、最後に細編み2目一度した目があります。ここに針を入れて糸を持ってきて、次のバッグ本体の細編みにも針を入れて糸を持ってきてかけて3本一度に引き抜いて細編みの2目一度をします。では反対側の持ち手のところでも同じように繰り返してぐるっと編んできます。はい、反対側の持ち手にも細編みを2段目ですね、入れてきました。そしたら、次の段1周ぐるっとね引き抜き編みをしていこうと思います。最後まで細編みを入れたら最初の細編みの頭に引き抜いてぎゅーっと引き締めます。そして、立ち上がりはせずにすぐ根元の細編みの頭に針を入れて糸を持ってきて引き抜きます。で、次の目からも1目ずつ引き抜き編みをして進んでいきます。
ぐるっと一周引き抜き編みをしてきました。最後の目に引き抜き編みを入れたところですね。そしたらちょっと長めに20センチくらいですね、残して糸を切って針と糸を抜きます。そして太めのとじ針にテープを通したら、最後チェーンステッチで糸始末をします。最初の引き抜き編みがこれですね。その次2番目の引き抜きにこのように針を入れてテープを引き出してきます。そして最初のこの引き抜きと同じくらいの鎖になるように調節して、最後の引き抜き編みの鎖の真ん中ですね、ここに針を入れます。はい、きれいに整えたら裏側で糸始末をします。なるべくこのテープが糸割れしないように針を通していって、糸始末をしたら完成となります。で、このねバッグの持ち手の内側の部分、ここも一周引き抜き編みをしようと思います。この辺りに針を入れて糸を持ってきたら、一度この糸端をくるっと巻いて、次の目に針を入れて糸を引き抜きます。そして次の目にも針を入れたら、今度は糸端を針の上引き抜きをして、そして次の目の時には糸端を外して引き抜き、次の目の時に、次はここですね、持ち手の端、針の上に糸端、引き抜き編みで糸始末をしていくときは、針の上に糸端を乗せる乗せないを繰り返しやっていきます。で、一目に一目ずつ引き抜き編みをしていきます。最後余った分はカットしてしまいます。こんな感じでぐるっと一周引き抜き編みをしてきたら、最後先ほどと同じようにチェーンステッチでつないで糸始末をします。はい、内側一周ぐるっとね引き抜いてきました。
こですね、細編みが1つあるんですが、1本だけ取って引き抜きを入れます。で次の細編みの頭に引き抜いて最初の引き抜きに向かっていきます。そして、最後ですね、ここに最後の細編みのところにね引き抜き入れたんですが、最初の引き抜き作った目のここですね、ここも引き抜きを入れて、そして糸をカットして糸始末をします。最初に作った引き抜きの鎖の隣ですね、2つ目の引き抜きの鎖にこのように針を入れて糸を引き出してきて、最初の引き抜きと同じくらいになるように調節したら、最後の引き抜きの鎖の真ん中に針を入れます。そして整えたら裏側で糸始末をします。はい、そしたらこんな感じでかなりね持ち手がかっちりと形もねしっかりして出来上がったと思います。はい、でこの状態でもう一度サイズを見てみようと思います。ぺたんこに畳んだ状態で横幅が約、29センチくらいですね。高さはこの持ち手の内側までで、そこから約18センチですね。こっち側の高いところだとそこから約20センチくらいになっています。で、バッグの底の円の直径が約19センチくらいですね。はい、これで完成です。バッグの上の部分ですね、この外側の部分も持ち手の内側の部分も引き抜き編みをして、さらにこの模様編みもね、長い細編みが下の細編みを編みくるんだ形になっているので、厚みが出てですね、かなりしっかりしたバッグになっていると思います。この、パステルイエローですね、レンコンスズランテープのこのレンコンカラーもめちゃくちゃ淡いパステルイエローでとっても可愛いです。持ち歩くのにもとってもねちょうどいいサイズになったんじゃないかなと思います。スズランテープはちょっと編むのにコツがいるので、まずはシンプルな模様から編んでみました。よかったら編んでみてください。それではご視聴いただきありがとうございました。高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画で。じゃあねー。